すげー。センスゴルフグリップ、重りが3種類あって、利き手のここら辺に重りをセットします。はい、フェイス面が向いてるところが分かりやすい。このグリップだけでこのパターの重心とかね、感覚を変えられる、すごいおすすめ。センスグリップス .jp 皆さんチェックしてみてください。はい、はい、皆さんこんにちは。こんにちは。はい、今日はゆいちゃんのレッスンです。お久しぶり。今日はすごい夏仕様ですね。そう、めっちゃ映えるゴルフ場で、うん、かわいい。TFW さんですね。ちょ、後ろはどんな感じですか？あ、いい感じ。シンプルだけど目立つ、うん、ここメンズもありますので、ぜひ皆さんチェックして。メンズはめっちゃ結構人気で、うん、この形のこの色がもうほぼ販売に近いかもしれない。あ、そうなんだ。ネットでも見れなくて、店舗に行ってもらった方がまだある。あ、そうなの。店舗はどこにあるの？5月に、じゃ銀座6にもともとあって、で5月駒沢に路面店がオープンして、ごめん6月だったかも、まあ、いいや、うん、もうオープンされてて、うん、そこに行くと結構いろいろ出たり、うんうんうん、バーもついてて飲めるし、うん、ぜひ行ってみてください。すごい、皆さんチェックしてみてください。はい、ということでゆいちゃん、今日のレッスンは何ですか？今日は下半身の動かし方、うん、一番よくみんなが気にしてほしいポイントの、うんうん、難しいよね。難しいし、結構やっぱアマチュアの人ほど腕の方に力が入っちゃって、うん、下半身あまり重きを置いてない人が多いので、ちょっと安心していきたいなと思います。はい、まあ、下半身使えれば飛ぶようになると思うので、うん、あ、なります、絶対なります。じゃあゆい先生、早速お願いします。では下半身の動かし方なんですけど、うん、下半身というかまず骨盤で考えてほしいです。うん、骨盤って人間のこの部分にあって、アドレスした時点で骨盤ってちょっと前傾、うん、背中と同じぐらいこう前傾になるんですけど、この骨盤の前傾度合いがこうやって起き上がっちゃうと、あ、で一番よくあるのが腰ってとりあえず左に回せばいいんですよ。うん、左に切ればいいんですっていう感じで、こうなったりとかして、はい、これも完全に開いてる。そうだね、フェースがめちゃくちゃ開いてる。こうなって引っ掛け、うん、っていうパターンがすごい多くて、ボールが安定しないとかっていう方は、その骨盤の動かし方、腰の動かし方がちょっとおかしい人が、うんうん、正しくは、まあ、トップの位置から左には回っていくんですけど、骨盤のさっき言ったちょっとこう前傾してるまま左に、うーん、一番分かりやすく言うと、おへそがまずボール向いてます。こういうで、バックスイングで、まあ、大体45度ぐらい、うん、こういう感じで、ここからおへそが下を向くまま左に回す。はい、これが、あ、はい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 、骨盤が上がる、じゃなくてここからこういう感じ、うん、で左にこう回っていく感じなんですけど、一番多いのはさっき言ったみたいにまずこう起き上がっちゃう、うん、でこれって起き上がるプラスちょっと左にスライドしてる動きが多い、うん、だからこういう動きになる。はいはい、アドレスした時もこの線、このシャフトの線よりも超えてしまう、うん、っていうよりかはここから下を向いたままこういう状態もある。おへそを下向けてね、で確かにボールを打ってから起き上がる、うんうんうん、こういう、おお、うんうんうん、なので自分の骨盤って考えると、ちょっと骨盤って普段日常生活って意識しないので、うん、おへその向き考えてもらえると分かりやすいです。おへそは内側の向き、下、はい、下で左足の動きも横じゃなくて、自分の左のお尻を
真後ろに引くと。真後ろにね。おお。これがスライドすると。うん。はい。なので、おへそは下向けたまま自分の左のお尻を真後ろに引く。うん。引いて、アドリブした時のこの線よりも出ない。おお、綺麗。なので、お家とかだったら、壁に向かってやってもらうのめっちゃ分かりやすい。ほうほうほう、なるほどなるほど。黒の方が上手い。はい。こっちの壁です。ドレスします。バックスイングします。こういうの。うん。これ、普段からスライスしちゃう人は、こう。ぶつかっちゃう。こうやってぶつかっちゃう。じゃなくて、壁でね。おお。なるほどなるほど。でちょっとお家でも確認してみたんです、うん、この左足のこの動きがしっかりできるとちっちゃいスイングでも綺麗に飛ばせる。これがやっぱりこう腰が上がったりとか骨盤上がったりとかさっきみたいに横に動くだけでこういう動きじゃなくてこの動きが強くなっちゃうとスライスしやすくなるね。とか飛ばないボールに当たった瞬間の衝撃ですごい変な方向に当たったりします。腕で振ってるのと同じは上に向かっちゃうとはいはいはい。なのでしっかりここまで来たらおへそは下にまま引き戻してっていう。なのでフルショットでやると考えることがめちゃくちゃ多くなるので今ぐらいの振り幅でちょっと確かめて、はい、まあ、3時、9時ぐらい、うん、イメージでしっかりこうボールにヘッドがしっかりミートする感覚を体感してみて。わかりました。スイングをキープしていって腰の動きを確認しながらやってみてほしいなと思います。はい、はい、大井先生今回もありがとうございました。ありがとうございました。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。バイバーイ。